さあ残り1分だけど遅くスタートしたわけでしょ、片方なんかもう入れてあれで、しかもちょっと割れ気味、もうあげようかなね、半熟が好きだから、もうあげちゃう、止める。そしてどうすればいいのか、すごく失敗の予感、どうすればいいだ、これをザルがないから、我が家は見てよ、見える、こうか、こうか、すごい白身のちょっと持ってかれちゃってるの分かる、腹立つな、お風呂でしこった精子みたいになってるの分かる経験者にしか分かんないだろうけど、こうして水かましはいいのかな、冷やすため、ほら腹立つな、水をかまして、ほら、はみ出白身とかいるわけよ、まあこれくしくも白いレンゲだから、ほらわかるでしょ、失敗気味、これも入れたろうかな、味付け白身に、そうでしょ、私はケチだしエコだから、さあちょっと冷えてきた、これを殻剥いたりますわ、この泡っぽいのは食えないな、この塊っぽいのは食っちゃおう、ちょっとここにキープで、結局両方白身はみ出てる、何これ、こんなことある、もう一回ちょっと冷やそう、熱ちそう、腹立つことが多いな世の中、さあこれを剥き散らかしますわ、なんか謎の空間あるんですけど、ちょっとお湯出てきたんですけど、腹立つ、ゆで卵のいい匂いはするおお、ええやん、よし、まあまあ綺麗に剥いた結果、ちょっとここの謎の空間あり、中まあまあ半熟だといいな、もう入れちゃうよ、1個目このスーパー汁に、あじゃあ危ねえ、跳ねなかったよ、もう一丁開けて、またなんか謎の空間あるんですけど、何これ、こんなことある、さっきより剥きやすいかも、このタレの香りがとてもいいな、調味料で使えるぐらいだよ、野菜炒めとかの、わかんないけど、よし、ムキムキしたのでドボン、ドボンヌ、ドボンヌ長谷川はい、ちゃんと沈みました、嬉しい、
ちょっと下に小ずんでるあれが大丈夫かな。ニンニクやらね、オイスターソースやら、大丈夫？あれ？大丈夫か？大丈夫か？なんか謎のわかる？横から見て卵のどうなってんのこれ。まあいいわ、これ置いとく。あっちからここだな。よし、私は味濃いの好きだから3時間か3時間半つける。だから、今7時半、8時、11時か11時より前に引っこ抜けるんでしょ。ああ忘れてた、スーパー白身ドボン。3時間つけるときまた会いましょう。それではまた。思いのほか忘れてて6時間もっとつけちゃったかな。で今すぐ食うわけでもないから、でもつけっぱだときっと味が濃すぎることになっちゃうんじゃないかな、知らんけど。なので避難させて後日実食やな。食べれるかな、なんかね、ちゃんと茹でられなかった疑惑があるからな白身変な部分、これも食えんのかな。まあいいや、はい、これで後日食べるやで。早速切ってみましょう。ちょっと待ってね。どんなんかな。はっはっは。ええやん。ええやん、ええやん。これをご飯で食って全然飯が進んだら本物だな。味が染みて美味しくて、そういうこと。食べてみましょう。